皆さんこんにちは、 Be Legend 大林です。今回はですね、なんとスペシャルゲストを本社にお招きしておりまして、動画を撮っております。皆さん見てお分かりかと思いますけども、コアラ小嵐さんにお越しいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、コアラ小嵐です。本日はお忙しいところ遠路はるばるお越しいただきましてありがとうございます。もう全然そんなもう今日ずっと朝からこの挨拶を何回も聞いてます。そうなんです ね、もう結構長いことやってますね、はい、実はもう今朝からねずっと撮影にご協力いただきまして、はい、でまだまだちょっとご協力いただきたいなということで、はい、今回は、はい、Be Legend商品を、まあ、ご愛用いただいているコアラ小嵐さんに、はい、プロテイン以外のおすすめサプリメントを教えていただこうかなと思います。まあ、プロテインはいろんな動画でね、まあ、話していただいて、ね、はい、本当に販促にご協力いただいているので、はいはいはい、プロテインはまあ当然ね、おすすめでしょう、はいはいはい、ということで、確かに。プロテイン以外に、じゃあコアラさんが実際に使っていただいて、はい、これはもう絶対に飲んだ方がいいよと。なるほど。おすすめですよと。はいはいはい、はい、考えてらっしゃるものを3種類ですね、はい、ご紹介いただけたらなと。思いますので。ケーです。あります。3種類。ありますね。はい、あと、でも、はい、もう、まあ、僕、言うて持てるとこあるじゃないですか。ビタミン、ミネラル、マッチョ足りてますかって言うてるもんで、はいはい、ビタミン、ミネラルも正直僕、プロテインと同じぐらいの立ち位置で、重要なもんやと思うし、多分飲んでない人いないと思うんですよ、筋トレやってて。絶対 100% 飲むべきサプリだと思ってるんで、はい、ビタミン、ミネラルは。だからそこ、なんかビタミン、ミネラルをなんかおすすめするのも、なんかちょっと当然すぎるんで、はい、ちょっとそれも省いていいですか。あ、わかりました。プロテインとビタミン、ミネラル以外で、なるほど。はい、ちょっと3種類、ありがとうございます。発表したいと思います。はい、第3位。第3位。クレアチンです。おー、これはウェイトトレーニングがっつりされてる方にはもう定番ですよね。定番ですよね。はい、でやっぱりこう、しっかりしたエビデンスがあると。効果があるぞというふうにもうはっきり言い切っちゃって大丈夫なサプリですからね。そうですね。クレアチンに関しては。僕正直ね、クレアチンね、体感感じないんですよ。結構多くの人が体感を感じるサプリだったりするんですけど、僕は正直そんなに感じない部分ではあるんですが、はい、やっぱりね、確実にこれは飲んだ方がいいぞっていうふうにね、効果があるぞというものになってますんで、クレアチンはやっぱおすすめですね。はいはい、まあ、体感はもちろんですけども、はい、やはりそのエビデンスベースで見ても、根拠がしっかりしている本当に数少ないサプリメントの一つですし、やっぱりウェイトトレーニングに限らずですけどね、筋トレ以外でもこう激しい運動をする方とか、瞬発力を必要とするようなスポーツをする方なんかにはやっぱりこう運動する時の本当に激しい運動をする時のエネルギー源になる、うん、成分ですので、はい、しっかりね取っていただけると効果を実感できるかなと思います。そうですね。ちなみに飲まれてますか、クレアチンは。私も減量中は特に欠かさず飲んでます。あ、なるほど、はい、どのタイミングで飲まれます。私はトレーニング後ですね。あ、僕もです。はい、プロテインに混ぜちゃいます。私は食後に飲むっていう感じですね。糖質と一緒に摂る派ですね。あ、そうですね。というか、まあ、トレーニング後の食事。そうですね、その食事と一緒に飲むっていう感じですね。はい、確か糖質と一緒に摂る方が吸収がいいんでしたっけ。そういうデータもありますね。はい、まあ、まあ僕トレーニング後にプロテイン飲んで、まあ、あとご飯食べてっていう、はい、あれが多いんで、まあ、大体僕もトレ後にザッと飲みますね。はい、大体1日何グラムぐらい。あれ5でしたっけ。そうですね、スプーン1杯5グラムですね。やっぱ5ですね。昔はね、クレアチンってローディングとかね、あ、そうですね、よく言われてたけど、はい、最近そのローディング別にいいんじゃねっていう雰囲気になってますね。そういう意見が強いですね。なんかね、なんか昔はローディングしてしっかり、なんか最初は期間決めて、何日間は何グラムちゃんと毎日多めに取って、でその後は1日少なめでいいよみたいな。そうですね、なんかね、そんなんあったけど、はい、最近あんま誰も気にしないですね。そうですね、毎日ちゃんと取ってれば5グラムぐらいで大丈夫だよっていう意見が、はいはい、ね、強いので、僕もそんな感じです。もう1日 5g トレーニング後に飲んでますって感じですね。1回に飲む量も少なくて済むので、うん、実はコストパフォーマンスも非常に高いサプリメントになってますので、確かに、ぜひですね、まだ飲んだことのない方は、うん、この機会にご購入よろしくお願いします。はい、強くなりたければ黒いチンです。間違いないです、これは。じゃあ第2位。はい、第2位。第2位はですね、グルタミンです。これもまあ定番
ですよね。定番ですね。まあ、クレアチングルタミン、グルタミンってかなり多くのボディビルダーがおすすめしてるんじゃないかなと思うんですけども、はい、でもね、結構やっぱ話聞いてるとね、クレアチンの方がね、おすすめ率が高い気がする。多くの人が勧めてる。まあ、グルタミン、アミノ酸ですけども、必須アミノ酸ではないっていう部分で、まあ、体内で作れるじゃないかと。わざわざ取らなくていいじゃないか、みたいな。あとはなんかグルタミン自体の効果っていうものに、ちょっとこう、首をかしげてるタイプの人もいますし。でね、僕もまあいろいろそういうね、情報としては、こういう研究があるぞっていうのを知った上で、やっぱりね、グルタミンは僕はね、体感あります。なるほど。ありますね。で、何かっていうと、まあ筋肉の減少の防止とかそっち側ではなく、体調管理ですね。やっぱ健康面でのメリットがあるところですね。はいはい、やっぱりね、これも多分だから人によると思うんですよ。もう何もせんでも風邪なんてひかねえみたいな、なんか健康太郎みたいなやつもいるじゃないですか。頑丈太郎みたいな人は正直グルタミンそこまで飲んだ方がいいよって僕お勧めできないかもしれないですけど、割と風邪ひきますみたいな、はいはい、そういう人で、なんなら特に飲んでもらいたいのは、ハードな筋トレし始めてからなんか風邪ひく頻度が高くなった気がするっていう風な感覚をお持ちの方は、グルタミンマジで試してみてほしいんですよ。僕まさにそれで、はい、昔トレーニングしてる時にめちゃくちゃいじられてたんですよ、はい、同居人に、はい、お前筋トレしてるのにすぐ風邪ひくなってめっちゃ言われてて僕もなんかいやーそんなつもりない、なんかなんでやろうなとか言ってたんですけど、まあいろいろ調べてそこでグルタミンに行き着いてグルタミン飲んでたんですよ。もう明らかに僕はね、風邪ひく頻度が減りましたね。だからそれちょっと虚弱体質じゃないですけど、ちょっとまあ体調を壊し気味、崩し気味の人は、グルタミンいいんじゃないかなと僕すごい思いますね。まさに縁の下の力持ち的なサプリメントですよね。はい、はい。目に見えて、クレアチンのように、こう、パフォーマンスを上げてくれるようなものではないですけど、うん、やっぱりそのベースになるコンディション作りをこう支えてくれるものですよね。はい、はい、はい。まあ、このグルタミン飲んだら風邪ひきませんよっていうほど、そこまではなんか言い切れるもんではもちろんないんですが、僕の体感としては体調崩しにくくなったっていうのももちろんあったんでね、はい、ぜひぜひ試してみてほしいなと思います、はい、まあ多分直接的にその腸内環境の改善っていう部分にも若干影響してるんじゃないですかね。グルタミンってどうですかね。そうですね、あのグルタミンって胃薬の成分になったりしてまして、うんうん、胃の粘膜をこう保護する効果があったりするの で、 そうですね、私も常用はしてないんですけど、はい、こうちょっとお腹の調子が悪い時とか、はいはいはい、特に減量中なんかは私結構下痢しょっちゅうするんですよ、はいはいはい、なのでそういう時にグルタミンを取ったりするとちょっと回復が早まるなっていう、なるほどなるほど、体感があるんで毎日飲むわけではないんですけど、もしもの時のために必ず常備しようと。なるほど、サプリメントですね。ちょっとおかしくなりそうだなとか風邪ひきたくないなっていう時に飲むという形ですね。あれですね、あとあれですよね、トレーニング前は飲まない方がいいかもしれないですね、グルタミンは。飲むタイミングとしては多分、朝一とかでもいいと思いますし、まあ、それこそトレゴの、プロテインに混ぜちゃって、クレアチンと共に取るっていう感じでもいいんじゃないかなと思いますけど、確か、何でしたっけ、僕もあんましこれ、なんか微妙な記憶なんですけど、トレーニングの直前に飲むと、なんかアンモニアを発生させる体内に。あ、そうですね。あんまりその量を取りすぎても良くない。すぎると良くないです。タイミングも、うん、なんかアンモニアが、まあ、っていう話もあったりしますよね。ただまあ別にね、ビレジェンドさんの BCA の、ね、サプリもグルタミンが入ってたりするから、はいはいはい、まあ別にちょっとぐらいでいいんだなとか思ってたんですけど、まあそこまで神経質になることじゃないですかね。まあそうですね。あんまりもう取りすぎなければ大丈夫じゃないかなと思ってます。はい。まあグルタミンもまあ5グラムほどね、はい、トレゴのプロテイン入れて飲んでますね、僕はね。はい、ありがとうございます。はい、では。注目の第1位、第1位はファイバーです。ごめんなさい、正式名称忘れてしまいました。リアファイバー、リアファイバーです。食物繊維系のね、サプリなんですけども、はい、これはね、僕はまあちょっと胃腸が弱いとかっていう部分もあるんで、はい、よりね効果を感じたのかもしれませんが、はい、めちゃくちゃいいですね。あれ、ありがとうございます。あれはいい。僕の口から言うのもなんですけど、まあ、水溶性食物繊維、はい、で不溶性食物繊維、はい、でプレバイオ、プロバイオ、はい、まあ、もう腸内環境の改善にいいとされる、もうなんか全てを集めましたみたいな、そんなサプリですよね、はい、あればいいわ。あれは実は弊社のスタッフのですね、はい、ボディビルダー上野
が、もともと腸内環境を整える系のサプリを作ったら絶対売れますよって感じで提案して、弊社には管理栄養士のスタッフの何名かおりまして、はい、中にはスポーツ栄養に特化して勉強をしてきたスタッフもいましたので、ボディービルダーの経験則的な知識と、はい、その管理栄養士の専門的な知識を合わせて、本当にこうトレーニングをする方とかスポーツをする方の腸内環境を整えるにはどういう成分をどれだけ入れたらいいのかっていうところまで突き詰めて開発したものなので、うん、そうなんですね、はい、なのでかなり気合を入れて開発をしたサプリメントなので、本当にコアラさんをはじめです、本当にたくさんのお客様から体感があったっていうことでお声をいただいているサプリメントですね。めちゃくちゃいいですよ。僕も割とこうお腹すぐ壊すタイプだったんですけど、はい、あれ飲んでるとね、かなりねお腹を壊す頻度とかお腹の壊し具合がマシになったりとか、めちゃくちゃ良くなったんですよ。ありがとうございます。やっぱ基本的にその朝昼は毎回野菜食える方ってなかなかそれも難しかったりとかして、ね、はい、特に朝昼なんかはその野菜が不足しがちだったりするんで、そのタイミングでサプリで食物繊維を足してあげるとかっていうのがやっぱりかなりその胃腸にいい影響があるんじゃないかなというふうに思いますし、ちょっとね自炊毎回難しいとか、ちょっとジャンキーなものに頼りがちになってるとか、で食生活が乱れがちの人にとっては特にリアファイバーを入れてもらうことによって食事のそのバランスとか補えるんじゃないかなと思いますね。特にこうコアラさんはオンラインサロンで丁寧な生活、はい、っていうオンラインサロンをこうやってました、やってました、はい、されてたこともあって、はい、競技者でありながらやっぱり健康第一で、うん、本当にもう健康がベースにあってのこう筋トレですとか競技っていうところで本当に健康を大切に考えてらっしゃるので、やっぱりそういう方が本当にリアファイバーをこう推薦してくださるっていうのは本当にメーカー側としても非常にありがたい限りです。めちゃくちゃいいです、はい、ただそうですね、だ例えばトレーニングのじゃあ1時間前にプロテイン飲んでで筋トレしようとかっていう時はもしかしたらディアファイバー入れない方がいいかもしれないですね。あ、逆に取らない方がいいかもしれないですね。そのタイミングだとさっともう消化吸収を終わらせちゃう方がいいと思うんですよね。トレーニング中に胃に内容物がある、腸に内容物があるってことはそこにこう血液が必要になるけど、筋トレって筋肉に血液が必要になるから、消化不良が起きたりとかっていうことが可能性としてあるんで、リアファイバー取ると多分ね吸収がかなり穏やかになるんじゃないかなと思うんですよね。その可能性はありますね、プロテインと一緒に取ることで。だから吸収速度を優先するときはリアファイバー入れないっていう風にしてもらって、別にゆっくり吸収してもええかっていうときにね、僕はプロテインに混ぜてよく、はい、飲んでますね。ピーチとグレープなんで味がね、はい、2フレーバーあるんで、フルーツ系の味とは相性がいいかなと。そうですね、はい、だもちろんそのリアファイバー単体でも飲めるんですけど、僕リアファイバー普通に美味しいから、はいはい、一回こう作って、はい、で作業しながらちょちょ飲んでたんですよ、はい、あれねドロドロに固まるんですよ。固まります、ね、ゲル状になるんですよ、はい、だからあれ多分水溶性の食物繊維が水含んでなんかこうゲルっぽくなる、はい、なんですよね、はい、あれねびっくりしました。あ、これだから胃の中で胃腸の中でこういう反応が起きてるなら多分かなり吸収穏やかになりそうだなっていうのがあったんで、そうですね、はい、そうですね、僕割と朝一のプロテインで飲むことありますから、その朝一って割と吸収速度重視の人が多いじゃないですか、はい、もう寝てた間のね、アミノ酸、血中アミノ酸濃度が低くなってる、もう急いで血中アミノ酸濃度上げなきゃいけないんだなんて言って、EAA とかアミノ酸系のサプリバッて朝一飲む人もおるし、はい、ホエイプロテインの吸収の速さを生かしてっていう飲み方する人が多いと思うんですけど、僕正直ね寝起きそんな急いでアミノ酸濃度上げなあかんかって正直思ってる部分があって、そんなんじゃああと1時間二度寝してたらどないって二度寝せんと起きてるだけ偉いのか、そこで何飲んでもええやろみたいな感じになってて、そこまでなんかこう躍起になって吸収速度を重視してない部分があるんで、はい、朝一プロテインだけ飲むよりもプロテインと食物繊維と一緒に吸収するようにしてますね、はい、これはちょっと賛否あるかもしれないですけど、僕はそんなに寝起きのねアミノ酸濃度、血中アミノ酸濃度は気にしてないんで、ね、そういうやり方やってますね。なるほどですね、はい、ありがとうございます。本当にこうコアラさんのおすすめ度合いというか、はい、こう熱意が伝わってくるような、はい、説明をいただきまして、本当に本気のランキングなの。ありがとうございます。ただ一つだけ言わせてもらっていいですか、はい、リアファイバーちょっと僕これ今日言おうと思ったんですよ。あ、今日ビビレジェンドの本社行くからこれ絶対言おうと思ってて、はい、リアファイバーの、はい、ミルク系の味に合うやつないですか。ああ、
は作れないこともないとは思うんですけどね。フルーツフレーバーだけど、はいはい、最近ね僕はあれ飲んだんですよ、いちごチョコ。あ、はいはいはい、めちゃくちゃうまいじゃないですかあれ、はい、でもあれにねリアファイバー入れれないんですよ。別で飲みゃいいんですけど、一緒くたにして飲むのがなんか楽でいいんで。なるほどです。なんかちょっとこう、もう一フレーバー、ミルクフレーバーとか、なるほど。なんかあれば。なんかチョコ系の味に合うようなフレーバーってことですね。そうですね。チョコとか、あとは、そのミルクテイスト系、甘いスイーツ系の味に合うディアファイバーのフレーバーがあったら嬉しいな。なるほど。ちょっとそれは、開発。部の方に、はい、ディレクションからの方に伝えておきますので、ぜひ伝えておいてください。あとあれですね、本当にノンフレーバーのやつとかもあっても面白いかもしれない。純粋にそうですね、何にでも入れれますよっていう。はい、そう、あ、そっか、そもそも味付けしなくてもいいんだったらノンフレでいいですね。まあ、そういう方法もあるかなと。確かに確かに。はい、あ、それがお願いします。まあ、特にね、添加物ちょっと気にされる方とか、はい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 、そういう方にも合うかなと。ノンフレなら全部入れれますもんね。そうですね。はい、いいですね。ただその、テクスチャーというか食感が合うかどうかっていう問題がありますけどね。そうなんです、ね、甘い系のフレーバーに入れてどうなのかな。はいはいはい、はい、フルーツ系のフレーバーだったらなんかこうゼリーみたいな感じ。ああ、でも振ってすぐはそんな固まらないんで。ああ、まあそうですね、はい、まあチビチビ飲むときはねちょっとゼリーっぽくなるけど、はい、まあ、僕なんかもう作ってすぐガーッと飲んじゃうタイプなんで割とそれだったらもう全然気にならない。はいはい、そうなんですよ、そうなんですよ。じゃあぜひいただいた意見は参考にさせていただいて、ぜひ、はい、お願いします。難しいきますので、はい、はい、今後ともよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、では今回はですね、コアラ小原さんをリアルスタイルの本社にお招きしまして、小原さんのおすすめサプリ3選プラス殿堂入りの殿堂入りプロテインマルチビタミンということで、はい、サプリメントをご紹介していただきました。はい、小原さんおすすめのサプリメントを取ったことのない方はこの機会にぜひねご購入いただければと思います。はい。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。さよなら。